倉島なつみです。はずきみえです。はい、今日はお台場にあるレンタルバイクさんにやってきました。はい、はい、そこでバイクをレンタルしてからツーリングに出発していきます。はい、はい、ちょっと雲はまあ晴れでしょ。晴れってことでいいよね。うん、ツーリング日和、逆に走りやすい。うん、じゃあということで早速バイクレンタルしに行く。はい、じゃあ行きましょう。こんにちは、よろしくお願いします。こんにちは。いっぱいある。ここにある車両全部、はい、今日もこれ借りられるんですか？一応ここにあるもので今すぐ乗れますってそれぞれ札がついてるんですけど、はい、その札の中、あのついてるものの中で選んでいただければご利用いただけます。わかりました。どうしよう、どうしよう。え、借りたことある？え、ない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 のか、うん、初めて。私もね、お仕事ではあるんだけどプライベートでない、ね、だから自分でこうやって実際選べるのが初めてだから、うん、ちょっと楽しみ。私乗りたいバイク決めた。はよ。じゃあ私が乗りたいバイクは、うん、じゃじゃん、こちらの忍者 ZX25R です。おお、やっぱそれが行くのね。気になってたからね。みゆみゆは、うんうん、なっちゃんのこのお隣の、うん、ジクサー 250SF に乗りたいと思います。いいね。またね。私食べたことないや。私ずっと前だから忘れてたから、ちょっと食べようよ。食べる？うん、あ、ほら、あったあったあった。お。プレミアム、逆ですね。逆ですね。プレミアムメロンパン。あ、めっちゃいい匂い。あ、甘い。いただきます。上がさ、結構しっとりしてる。ね、中もでもしっとりめじゃない？うん、なんかさ、香りがすごくない？うん、緑、うん、メロンって感じ。うん、けど、うん、なんか有名なんですか、そこは。行ってからのお楽しみです。名前だけ教えて、もったいぶる ね。じゃあ、ね、お腹空いたから早く行こう。うんうん。
で見たいけど、でも保冷剤ないしな。え、こっち、あっち、待って、いっぱいある。ここじゃない、ここだ。あれ、もう一個だ、もう一個扉がありました。あ、いいね。何あるんだろう、ね、何あるんだろう。いっぱい、あ、ここにさ、メニュー表ある。本当だ、決めた。あ、何、あ、こっちにもあんの、日替わり丼。いや、ほぼお休み中だけど。本当だ、海鮮丼もお休み中だけど、おまかせ丼もお休み中だよ。おまかせ丼お休み中ですって。残念。おまかせ丼にしようと思った。じゃあ海鮮丼もお休みなのかな。他の人の食べてるやつ見てます。あの、イクラとネギトロの丼食べてらっしゃるんですけど、やばいよ、ね、美味しそう。うちの匂いがすごい気になってる。キレキレ、ちょっと決めよう。じゃあ、だって海鮮丼ないんだもん。そうだよね。あれあるよ、極上日替わり海鮮丼。あ、じゃあそれがいい。ウニ、イクラ入り。うわ、それにしよう。それにします。じゃあさ、丼物にするんだったら私この刺身盛り合わせにしようかな。いや、逆に丼が食べたいんだって私もそう思ってたから。はずきこっちにしてさ、私こっちにするよ。だから丼とこれにしよう、うん、刺身盛り合わせとこのこれ。オッケーオッケーオッケー。二色丼もさ、二色丼ずっと気になってるね。お待たせしました。え、やー、何これ、かき揚げ。え、待って、生しらすですね。生しらすのかき揚げ、はい、そうですね。待って、いい匂いする。いや、いい匂いよりも大きさやばくない。やばい。これ一人一枚食べるの無理でしょ。お4個分ぐらいじゃないね。これ、え、だって写真撮って、え、写真撮ろう。だってさ、ここさ30センチぐらいあるよ。え、来た、上刺身定食になります。はい、あ、私が、美味しそう。じゃあ、極上日替わり海鮮丼になりますね。おっきくない？早速食べます。はい、いただきます。え、どうする、ちょっとこれ行く。え、行きたい、これ行こうよ。あ、もうなんか自由に取れる感じがいいね。おお、待って、ね、この量やばいんだけど、ちょっと一回持ち直さないと。あ、で、大根おろしをちょっと入れて、で、つけて、うん、おいしい、サクサク。取れなかった、あんまり。じゃあ、いただきます。どう？うん、なんかそのしらす、うん、風味するね、すごい感じるよね、しらすを。玉ねぎも美味しい、うん、だからちゃんと美味しいよね、うん、大きいだけじゃなくて。これなんだろう、ここら辺なんかもう極上って感じするよね、うん、ウニとかね、うん、ちょっとこれ食べたい。なんだろう、白身魚、うん、いただきます。お醤油つけないの、うん、そうなんだ。このまんまの味がね、うん、味わえるから好きなの、うんうん、じゃあ私も食べよう。え、うまい、おいしい、うまい、いいね、うまい、しか言えない、おいしすぎて。じゃあ私は赤身を食べます。うん、あ、めっちゃおいしい。サクサク。合いますか、ご飯と。ご飯と合います。
私もこれ白身魚だけどさ、うん、しっかり味がもう風味が、うんうん、しっかりしてて美味しい。これはさ、ちょっと人に教えたくなるお店じゃない？こうみんなにさ、こう私たちと同じように驚いてほしい。あ、わかるわかる。へーって言ってほしい、ね、特にこれね。そう、特にこのかき揚げ。ちゃんとね、大きいだけじゃなくて、うん、しっかり美味しいし、うん、その生しらすがって言ってたじゃんか、うん、もうしっかりしらすの味もさ、するから、なんかライダーに人気のお店って言われてるのがわかる。わかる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 。みんなでツーリングに来て、うん、まあ、今の時期はちょっと難しいかもしれないけど、うん、こうやって分けてね、食べれるじゃん。そうそう、いいね。リドルッルー。あ、あんなところにライダーさんがいる。すいません、こんにちは。ここからお座敷なんだね。え、海に浮いてる。お腹をね、すかせるために。せーの。